はい、喫煙動画、ただ吸うだけの動画、今度は若葉でございます。若葉確か値段が260円。ゴールデンバットというか50円高い。タバコです。こちらはね、タールが19ミリのニコチンが 1.4 ミリとなってます。まあ若葉の特徴としては、まあ安タバコの中だと、一番長めのキングサイズとなってまして、フィルターもついてはいるんですが、フィルターが非常に短い。はい。短いと。多分、エコーよか短い。若干。この茶色い部分までだよな、多分な。あ、どうだろう、わかんない。なんか短い気がするんだよな。まあ、わかりません。まあ、吸っていきましょう。まあ、こちらは、たまにむちゃくちゃ辛かったりするのがあるんで。久々だね。若葉すんのは久々です。まあ、フィルターあるんで、ゴールデンバットというか、きつくないというか、なんか、吸いやすい、かな。うん。まあ、あ、これは結構当たりです。全然辛くない。エコーよか全然辛くない。うん。若葉ウィキペディアで見ましょう。うん。全国販売されている旧三金タバコの中では唯一のロングサイズ、各80ミリ。これ発売したのが1966年ということで、今からだいたい40年前。ん ?50 年前か。うん。約50年前となってます。まあ、こちらもね、コンビニでも売ってます。主に売ってる銘柄ってコンビニだとね、エコと若葉はだいたい見る気がするんだよ。まあゴールデンバットもたまに見かけます。ただ新生に至っては全く見かけない。レアです。新生はレアです。まあ、俺、旧三金のタバコ、旧三金品タバコだと、まあ、ゴールデンバットとエコーと新生と若葉。この4種類あるんですけど、ね、安タバコね。この中で一番おすすめするのは、まあ、ゴールデンバットか新生。まあ、両切りですね。両方両切りなんですけど。一番、両切りの二つが一番美味しい。あ、なるほどね。
JT は国産、なぜ若葉は安いのか。JT は国産タバコ農家の生産したタバコ葉を全量買い取りする義務が法律で決められています。はあ、そうなんだ。良質な部分は通常のタバコの生産に。茎や葉脈は旧産休品にと分けられている。あ、なるほどね。ということは、味によってちょっと違うのは、茎が多く入ってる部分、多く入ってるタバコがやっぱ混ざっちゃったり、葉脈がいっぱい入ってるやつもあるわけだ。だからそれで、あれで味が違うのかな。だいたい茎なんてあれじゃねえか。タバコの葉っぱじゃねえじゃんって。ね。葉脈はまあわからんでもないけど、葉っぱっていう、ねえ、あれだけど。茎ってもうタバコの葉っぱですらない。その部分を裁くために、定率の税で販売しているから安い。ああ。安い代わりにばらつきは許してねという感じです。なるほどね。まあ別に味としては一般的に普通のタバコ？特徴がないっていうよりまあぶっちゃけた話、いわゆるマイルドセブンとかなんだ、今名前変わったけど、あれに比べればまだ美味しいというか特徴ある。重めというか、マイルドセブンはやっぱ香料とか使ってたりするんで、結構香りとかがマイルドだったりする。ですがこっちはだいぶまだガツッとくる味の、まあ悪くないと思いますよ。俺マイルドセブンとかね、なんだ。あれなんつうんだっけな。とかに比べると全然美味しいタバコだとは思います。あれなんてタバコだっけな、ものすごい特徴がないタバコはねあるんですよ。俺の大嫌いなね、特徴が無特徴すぎてなんか面白くないのがあるんですが、なんだったかな。あ、ケントね、ケント。ケントです。ケントも全然美味しくない。はっきり言って。まあ、ということで、四つ星です。若葉四つ星。ご視聴ありがとうございました。